はい、こんばんは、タムランチでございます。早いですね、週末終わるのがね。よいしょ。また明日からハードな、週間が始まるので、締めにくっちゃべっとこうかなと思いまして、ワイン片手に。今日ね、昨日ちょっとセルフルバンドで頑張ったので、今日はお手軽に行こうかなと思ってね。先日ちょっと、ああこの曲あったじゃんっていうのがありまして、ジブリの紅の豚、ポルコロッソね、飛べねえ豚はただの豚だってやつね、あれ大好きなんですよ私。宮崎駿さんはこうなんすの、マニアックなね、あの人ミリタリーオタクだから、もともと紅の豚もあれ漫画だったんですよね確かね、アニメ中だったからなんかわかんないけど、もっとこう単純な話の、豚さんが飛行機乗るっていう飛行機を描きたいっていうのが強い色の、漫画があって、それが映画化なんですよね。だからああいう思想チックなことはあんま入ってなくて、用水路から飛ぶでしょ、あれがビューンって、あそこもね、別に用水路から飛ばないんですよ、普通に修理できるんですよカーチスもね、そんなに、まあ、大体あんな感じですけど、そこまであんまり細かい描写もなかったんじゃないの。結構ね、なんだっけな、漫画の名前忘れちゃった。そういう兵器を、扱った動物さんがで、犬とかね、シャーロック・ホームズとかもあったでしょ、犬の。ああいうシリーズで動物、擬人化された動物が出てきて、それがこういろんな、船とかね、乗るとかって本があったんですよ。タムラン兄がね、その本持ってて、読ませてもらって。もうどんだけタムラン兄に影響を受けてんだって話ですけどね。もともとそうだったんですよ。で、まあそれが映画化になって、まあちょっとファシズムとかね、あの辺のこういうちょっと思想的なことも入れつつだとしても、まあすごく好きな映画なんですけど、音楽もすごくねおしゃれで、久石譲さんの劇中、いわ映画音楽もいいんだけど、まあなつったっておときさんでしょ、あの映画はね、なんだっけジーナかの声優もされましたし、歌ね劇中歌も好きなんですよね。ルンルリンルンルリンルレルルレル、何語なんだあれ言葉の翻訳というか、あれがめんどくさいんでやんなかったですけど、エンディングテーマのね、時には昔の話をっていう、あれももう大好きで、あの曲もあれ初めて見た時俺泣いたな、映画見た後にあれ聞いたらすげえいい曲で、であれ映画用に作られたと思ったんですよ、あの時あんまりにも映画の内容に合ってるからさ、一枚残った写真をご覧よ、ヒゲ面の男は君だねっていう出てくるから、あったでしょ映画の中で、ポルコロッソの人間の時の写真、こう顔消されたやつにヒゲは生えてなかったけど確か、なんていうのもあったから、あこれそれ用の曲なのかななんて当時は思ってたんですけど、違うんですよねあれね、あの曲の最初にあって、あれを使ったと、あの曲からストーリー考えたんじゃねえのっちゅうぐらいハマってる曲ですよね、びっくりしちゃった、はい、でその曲が、あこの曲大好きなと、すごい大好きな曲だったんだけど、それをねちょっとなんだっけな、なんかふとしたきっかけで思い出して、ああれできるじゃんと思ってさ、まあピアノですけど、まあギターでできるんだろうと、でしかもこの550円ギターのこのエロい音でハマるでしょうよこれはと
思ってね。でネットでコード譜調べたら、あれは F なんですね、カポ語の C になってたんで、で女性の歌がカポ語で C ということは、カポ外して下げていけば、下げて高くすれば、あ、これキー合うわと思ってね、やったらカポ2で3つ落としで合いましたね。でまあイントロもね、これ今カポしてないけど、これね、リフも決まるだろうということでね、やってみたんですけど、あのたまにカバーやっててあるんですけど、自分のカバーでね感動しちゃうっていう、やっててこれは良かった、まあ、曲がもうものすごくいいからね。で弾き語りしようかと思ったんだけど、やっぱね、まあ、加藤登紀子さんですから歌はねもうすごいでしょ。でこの曲をまあ、自分なりに歌えばいいやと思ったんだけどね、この曲ね、言葉一つ一つに意識持ってかないと、納得できる歌にならないんですよ。弾きながらだとちょっとね、もったいないなと思って、これは歌は歌でいきたいと思ったんで、ギター伴奏だけ取って、歌は歌で重ねてね、やってみましたけど、まあだから最初にギター取って、それを流しながら歌ったんだけど、もう歌ってる時にもうどんどんなんかね、すっごいこう気持ちが入ってきて、いやこれやっぱ楽曲の力なんでしょうね。これはいいですよ。ご存知の方、コードそんな難しくないんで、もう C の普通の曲なんで、ぜひおすすめですこれ。めっちゃ気持ちいいからやってみてくださいで感想がね、ちょっと転調してこうなんていうんですか、あのオーケストラといいますか弦楽がリロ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 って入ってくるんだけど、まあそこはちょっとこうかましつつやってみたら、まあアレンジ的にもうまくいったし、でオリジナルにはコーラスというかハモリはないけど、まあつけてみようかということで、つけたらいい感じなところでついたし、うん、今日のカバーはね非常に満足いくカバーができました。やっぱカバーはねいいよ。今日のカバーはに関しては歌の練習というか、うん、歌が楽しかったです、はい、最後のね、あのサビの最後のそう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 だねどこかで、これが難しいんですよ。何だそう、結構上からね、高いとこからそうだねってこう下がるんだけど、力まないんですよ。切ない声でそうそうだね、これがね当たり前だけどうまいんですよ。加藤登紀子さんがもうあそこでもううーってくる。でもあそこはねキーが高いから、もう、ね、ピアノか ピアノ弱くね、ピアノで出しつつも張ってないといけないんで、もうほんと腹ですねあそこはね。そうだねんなことを意識しつつやってればね、これはあれですよ、自分のオリジナルとか歌う時にも応用できそうな感じな歌い方の練習になった気がしますね。はい、ということで、まあちょっとまあ お手軽にやろうかなと思った、ギター一本でさらっとあのカバーしようかなと思った曲なんでしたけども、楽曲のパワーというか力によってうーっとこうあのなったので、はい、ちょっとまあ頑張るというか、
力入れてやってみたカバーになりましたけどね。ぜひとも、はい、お聞きになっていただくのと、さっきも言いましたけど、弾き語りやられてる方でこの曲し、まあ、知らなくてもいいけど、あ、いいなこの曲と思った方はぜひやってみてください。歌、とにかく歌がもうすごい気持ちいいから、はい、おすすめです。ということで、はい、週末を終わり、風呂入って寝ます。明日から1週間また頑張りましょう。ということで、タムランチでございました。それでは今日も行って。